た。したら次はキノコ。歌わなくてよかった。キノコキノコ。やべ、くしゃみ出そう。もう花粉の時期つらい。この前アレルギー検査ちゃんと皮膚科でねやったんですけど、やっぱり花粉入ってましたね。ヒノキ、ブタクサ。花粉症の皆さんどんな対策してますか？薬飲んだりしてますか？そしたらここにゼロ表示にしてパン粉 10g 追加していきたいと思います。そしたらお豆腐を入れていきます。よーく水気を切ってこれで混ぜていきます。結構雑